者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。さすがはどうだ、口ほどにも。ソニア、俺が仕事から帰ると。ごめんなさい、お兄ちゃんも。それじゃあ。だって、それに、そういえば。ボーゼル様。そうか。アルハザードの。よし、ベルンハルトを倒すついでに、アルハザードを奪うとするか。やったー。それにしても、ソニアに。4将軍を破り、レイガルド城への侵入を果たし、一路玉座を目指すエルヴィンたち。玉座に座る男には、王者の風格とともに、戦士としての期待も変え、
お疲れ様です。それは。隠す必要。はっとうとう。ああ。エルウィン、急ごうよ。聞き捨てならんな。すみません。仕方あるまい。わかりました。